つかみます。落下しです。やばい。どうも皆さんこんにちは、レジ君と申します。本日もよろしくお願いします。ということで今日はですね、またまた最強のミシックが追加されました。見てください、左上カーネージ&ベノム。これで来たのには理由があるんです。そうなんです、新ミシックはカーネージとベノムの力が使えるということでね、今回は入手方法とか強い使い方とかいろいろね、紹介していきたいと思います。よろしくお願いします。ということで僕がここに降りたのにはね、理由があるんですよ。なんでかっていうと、このジャンパッドがあるから。そうなんです、今回はねボスとかっていう概念じゃないんですよね。なんかある程度時間が経つと勝手にピュッて出てくるんですよね。ということでアンチがまず決まるでしょ。この決まった瞬間に出てくる時もあります。うん、そうだね、見た感じ出てないね。となると次はこのアンチが収縮しきった後、この2パターンなんですよね。この最初に出てくる時もあれば、アンチ収縮しきった後に出てくる、この2つのパティーンがあるんですよね。兄貴やられてる場合かお前。で場所も完全にランダムですね。このパティーンでいくと、この中のどっか適当な場所に現れるって感じです。ちょっと一回待ちましょうか。何の違いかわかんないんだよね。6分後に出る場合と開始1分で出る場合、残り人数なのかなってな感じで、5秒後いきますよ。見ててくださいね。3、2、1、出てこいや。どこだどこだ、場所はどこだどこだ、来るよ来るよ。あったあった、見てください見てください、ここですね。マップ上に表示されます。ちょっと取りに行きますね。レッツゴー。本当にこの2パターンです。始まってから1分で出る場合と、1回目のアンチが収縮しきった後、ちょっと待ってくれ、激しい争いが行われてるけど、こんな感じです。見た目は取り出すってあるんで、取り出すと見てください、こちらやばくねえか。おいベノム、お前の分も2つ毎回出るんでね、赤と黒の2人。行くぞ。こんな感じですね、黒い方は。かっこいい、ベノム神秘王と。おいつけてみろ。これね、ちなみに2つ持つことはできないです。どっちか1つだけです。はいはい、ってな感じでベノムさん、いいねー。ということで基本的な情報からいきましょうか。うるさいんじゃん。まず前にもあったよね、ベノムのこのスーパーパワーね、引っ張って建築とかも全部貫通するやつ、これめっちゃ強いよな。いきますよ。クールタイムは10秒で、1回使うと10秒間クールタイムで、見ててください。バキュンバキュン、すごいすごい、一発で全部貫通、中にいる敵も掴めます。例えばこういうニワトリとかも、ほらこうやって掴むことができるんだよね。60ダメージです。そしてこれだけじゃないんですよ、今シーズンは。なんとね、もうお分かりでしょうか、ちょっと歩くの早いじゃん。なんかね、感覚としてはエイリアンのパラサイトつけた感じで、もう一つやばいのがあって、これがやばいと思うんだ。無限にグライダーを使えんだよ、これやばくねえかマジで。無限グライダーよ、もう何回でも使い放題。クールタイムないです、これは。1段でも高かったらいけます。そしてね、なんかね、ベノムでやると専用のね、グライダーになるらしいんだけど、なってないね。持つとなんかこれになるのかな。あーはいはい、スパイダーマンみたいな感じだ幸せー。よ、そしたらベノムとカーネージ力を合わせる時が来たな。行くぞ。移動マジで速いからね、このグライダー使った移動やばいぜ本当に。早速ベノムパワーを使いましょうか。いきますよ、バキュンバキュン。70、60、60ダメージからの、やばくねえか。クールタイムも短いからな。上にいる人もバキュンバキュン、強制的に持ってきます。お疲れ様でした。強すぎー。上まだいっぱいいるな、頑張れ頑張れ頑張れ。なんかね、意外とね、掴むのがね、簡単そうで難しいんだよね。よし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 、からのバキュンバキュン、掴めなかった。よしよしよし、悪くないだろう。おっとミシック持ってるぞいいね、これ以上最強になったらやばいぞ俺たち。やばいっすね、結構アンチ遠いけども大丈夫、そんな時でも大丈夫。天空にもうね、落下死のことなんて何も考えなくて大丈夫です。ただただひたすら上に積み上げてからのバキュンバキュン、いやフライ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 、強くねえかマジで。はいはい、いいね、ナイスナイス。俺しらも2つとも外したね、ナイス、うまいぞ。脅そう怖いだろうな、やばいやばい、爆弾来てる。ナイス、掴んでからのバキュン、やべ、ノーバキュンバキュン、ノーバキュンバキュンでした。よし、ナイスバキュンバキュン、
さあ残り10人、ベノムの力をいっぱい使おうぜ。ここめっちゃいいんじゃねえか、こっち来い最悪だよやってること、地獄みたいなことをやってます。うぅ怖い、ナイスナイス、いいよ落としちゃおうか。怖いよ、仲間が怒ってるけど、それも察知して、やっば危な、え、めちゃくちゃ強いの分かるかな。もう強制的にこっちに連れてくるんだよね、おめえこっちに来いって。これダブルでやったらマジでやばいぜ。さあということで戦ってますね、取らせません、ごめんなさいごめんなさい。いいよいいよ、威圧感半端ねー、いいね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 、いるなー。よーし、からのバキュンバキュン、掴んだ掴んだ掴んだよね、一瞬掴んだけど貫通はしてないみたいな感じだね。はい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 、ここ、こういう時もめっちゃ強いよ、こういう時もやばすぎんだろこれ、やばすぎんだろ、ちょっと弱くなるだろうな、60ダメージが多分ね40とかになると思うな。さあ残り2対2よ、2対2いましたね、来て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 、捕まえ、はい何が起きたんですかって感じだよね。何ですか、僕ただなんか野菜いじってただけなんですけど。さあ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 、いいぞ、俺にはベノムパワーがあるからな。いた、ここ掴んでバキュン、うーま俺。さあ残り1人、おいベノムパワー使うぞ、ここでこっちに来いからのバキュンバキュン、やばい、ノーバキュンバキュンでした、すいません、掴んじゃって掴んじゃって、掴もう掴もう。さあラスト、ナイス、強すぎ、強すぎんのが伝わったかな、いいねマジで強いぜ。おし、そしたらいろいろ検証してみましょう。まずボートは掴めるんですよね、これさ、魚わしづかみにできんのかな、3個くらい一気に釣れちゃったりして、あーさすがにそうだね、死んでるね、掴んだ時点で魚は。うん、 OK、 次は何枚分どれくらい届くのかやってみましょうか。せーので、はい、まっすぐ、え、50m、 やーべーな、めちゃくちゃ遠くまで届くやん。これちなみにね、ポンプとかもアイテムも取れません。まあさすがに強すぎる、ハープンガンみたいな力があったら強すぎるね。ペッパー食ってるベノムと普通のカイネージ、どっちの方が早い、どう、あ、あ、同じ、いやなんなら、あ、同じ、あ、ちょっと早いねペッパー食ってる方が。でもそうよ、これ外した瞬間もうこれだからね、いやー足も速くなるんですよ。ということはよ、これつけた状態でペッパー食ったらやばい速いのかな、これ今多分どうなんだろう。あ、そうだね、重複してる、重複してるっていうか速さめちゃくちゃ上がってるわ、やば、怖怖、絶対に近づきたくないです。あ、ラマあんじゃん、ラマにやったらどうなる、おー掴んで60か、破壊してほしいよねどうせなら、かわいそうだなラマ、かわいそうだな、いつもいじめられてるわ。これさアンチ外だけどさ、救援物資とかも一発で壊れるね、落ちてるのが降ってきてたら一発で壊れちゃうってこと。おし、ということでソロでおじゃまんぼをします。なんかねベノムでやるとまだね売ってないグライダーが使えるらしいんで、ちょっとベノムでおじゃまんぼをさせていただきます。さあ今回は第一アンチでは出てきた、取りに行く、戦ってる場合じゃないんだ、さらばだ、すまんな、まずは赤を取らせていただく、飛んでいくよ。これ何の違いなんだろうね、さあ待って、取られてる、最初に出てくるのと後から出てくる違いが、残り人数なのかな、あー使ってる人いる、ベノム VS カーネージの戦いを始めるぞ、始まりました、ベノム VS カーネージ、ナイス、俺がやりたかったっけろな。ということでこれがベノムの新ビオート、よしよしよし、飛ぶぞ飛ぶぞ飛ぶぞ、果たして本当にグライダー変わるのかっていう話なんですけども、3、2、1、イングミッション、変わらんやないかい、やばい飛んでる、これ落としたら最低なことをしてしまった俺は今、優雅に飛んでただけよ、ただうわー怖いことしてる、それはまあまあまあ落ち着いて、はいはい、バキュンバキュンね、了解、バキュンバキュン、強いんだよなめちゃくちゃ普通に、分かった、ジャンパッドだな、ジャンパッドで飛ぶとグライダーが変わったり、やばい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 、バレた、まあまあ落ち着いて、まあまあ落ち着いてくださいよ、
まあまあやめてください。おい、俺とやるっていうのか、かかってこい。いいよ、当たってるよ。マイダスが泣きそうだ。泣きっ面にマイダス、泣きっ面にマイダス、逃げることはできないぞ。強いだろマジでこの武器。やばい、取られた、取られたね。これは完全に、これ完全に使ってるわ。しかし俺の方が本物のベノムだ。俺が本物のベノムだ。あぶねえ、かなり激ヤバだねこの武器は。なんて言ったって足が速いんだよ本当に。まずはこれで軽く打つでしょ。打って打ちまくってからのバキュンバキュンで連れてきてとどめの挨拶。これは修正されます。強すぎるもん、足も速くて。こんな強かったっけって感じ。本当になすすべなしって言葉が似合いますよ。でジャンパッドいらなくて普通に飛べる、アンチも余裕でいける。やばいよねマジでこの武器。これさ、ゾンビに対してめちゃくちゃ強いとかあるのかな。やってみようぜ。ゾンビ5000ダメージとかいっちゃう。かかっておいや、60ダメージ。ごめんなさい、ごめんなさい。ゾンビはこの世界から外に出ることはできない。でもシュンビオートの力を使うとこうして、ああさすがに無理やわ。わかったわかった、掴んでから右に行く。あーこの結界強えな。このキューブにやったらどうなる。金色だね。かかっておいや。あーさすがに負けるか、負けるっていうか、まあ、どっこいどっこいだな。うお、こんな飛んだ。いや、やべえ、暴走トラックがいる。勘弁してくださいよ。からのこうして掴んで、あー怖い。ジャンプ力も高いことを忘れちゃいけない俺たちは。うわ強いぞこの人。だが俺はもっと強い。かかってこい。60からのバキュンバキュン。やばマジでやば。なんか草むらにいるっぽいんだよな。あー掴みたかったね。掴みたかったね。よくもやってくれたな仕返しの時や。かかってこい。落下ダメージもあるんだよねどうやら。怖っ、怖い。よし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 、まずは一緒。痛い。まずはこれで掴むでしょ。やべえ対策されてる。完全に分かってる人だったこの人。でも大丈夫、ワンボックスにこもっても、ワンボックスにこもってもバキュンバキュンってできるわけですね。やっぱ先制攻撃与えたいよね。一発与えてからのバキュンバキュンからの、からのからのからの、この中に行ったところをバキュンバキュン。逃げ場はないぜ、逃げ場はないぜ。しかもどうやらこれね、アリーナにもあるらしいんだよね。もうやばいよね、アリーナにこんな武器あったらもう大問題ですよ。はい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 。まあ、基本的には建築バトルで負けることはないですね。なぜなら、なぜなら、怖い。なぜならですよ、速いんで僕、足が速いんで負けることはないです。で、まあいろいろやってますよ、いろいろやってますけども、そんなこんなしてる間に10秒っていうのは経っちゃってるんですよね。からのも捕まえておしまいです。やばすぎわろた。さあラスト1対1だ。絶望しかないだろうな。どんなに高く積み上げても、落下死の心配はありません。どこだ。いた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 。めっちゃ建築バトルしようぜ一回。じゃあ一回めっちゃ建築バトルしてる風で降りて、これで再展開するでしょ。からのこれで掴みます。落下死です。やばい、マジでやばいぞこれ。てな感じでね、皆さんも本当に強いべきなんで、修正されんのかな。ちょっとされる前に楽しんでください。ベノムマジで強いっす。喧嘩は売らないようにしましょう。てな感じで最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。お疲れ様でした。強すぎ。